末継ぐ月です。僕の名前は末永く次々と幸せに満ち溢れた大木のような立派な人生になるようにという願いが込められています。また言霊があるように、僕の名前を呼んでくれた人も幸せに満ち溢れた立派な人生になるようにという願いも込められています。イメージは幸せの木です。